ズボラでほんとごめん。炊飯器に入れただけなのに、家族からの美味しいが止まらない。10分で3品作ってくよ。いつも週半ばに思う無理って思う時によく作るレシピ。このご飯簡単なのに病みつきになる。鶏肉は上に置くだけ。炊飯後に箸が止まらなくなるごま味噌ソースをかけるよ。シートの上にえのきと人参入れてキャンディー包み。あとは炊飯器にお任せ。開けたら一気に仕上げていくよ。えのきと人参は塩昆布とごま油で味付け。これ無限にいける。鶏肉はハサミで切っちゃう。ご飯にバター入れて混ぜる。おこげもちゃんとできてる。今日も炊飯器に助けられた。明日も頑張ろう。